しいお前らよく聞け。ノクルも3人になったことだ。本格的に冬キャンの準備を始める。あ、なくなっちゃった。じゃあ新しいジュース持ってくるね。ありがとうございます。オレンジでいい？あん。お前、弥一郎か。なぜそのような格好をしておる？今宵は無礼講です、薬師坊先生。たまには私も遊ぶのですよ。やっと半日終わった。もういろいろ心臓に悪いよ。そういえば昨日ちゃんと資料は完成したのかな？めるの？とりあえず木彫り村の視察に行こうよ。落ち着け、黒豆だ。だんだんよ、さなえちゃん。そんなに虫嫌いなのに、なんでこんな田舎に来たの？いいお肉だからね、火を入れすぎないのがポイントだね。お待たせしました。ついにできました。すげえ。でしょ？サナギが作ったのか。茶釜に飲ませるのはもったいない。いただきます。まで 1.7 キロか。そうだ、あいつにお土産買っていくか。いや、食べ物の方が喜びそうだな。